天井裏感知器作動試験。天井裏の状態です。今から感知器作動試験していきます。受信機で試験復旧かけているので、感知器が発砲すると音響が鳴動して、感知器の復旧がかかると、音響の鳴動が停止します。では作動試験していきます。感知器発砲。はい、復旧。